さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、MSIG Force RTX3070Ti Supreme X8GB。え、あんたこれどうしたの？お借りしたので、こちらのグラボをご紹介していこうと思います。ただこれ、借り物ではあるんですが、見た目はかっこいいし、性能もつよつよなので、そこら辺を皆さんにお伝えできればなと思います。ということで今回の内容ですが、まずはこのグラボの開封とスペックのご紹介。次に実際に起動させて、ベンチマークや実際のゲーム性能などを見ていきたいと思います。なお今回はベンチ系結果が多めとなっております。結構頑張って測定したので、ぜひ最後まで見ていってください。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。では開封をしながら、この RTX3070Ti についてお話をしていきましょう。こちらは2021年6月10日に発売されたグラフィックボードです。2021年というと？はい、グラボの価格が高騰化真っ最中に出たってことですね。高騰化の話が出たので、少しだけ値段の推移を見ていきましょう。価格コムのページを参考に見ていきます。まず発売当初約12万から13万円で発売となりました。で、さらに高騰化が進んで一時期は15万円ぐらいまで値上がりし、そこをピークに徐々に値段が下がっていき、今年の5月には10万円を切る値段で売っていたみたいです。2022年8月現在では10万円前後で買えるようになりました。このグラボの高騰化は欲しいけど買えないって人が増えたわよね。ですね。で、この RTX3070Ti ってどのくらいすごいの？以前同じ MSI の RTX3060Ti の動画を出させてもらったんですが、RTX3060Ti がフル HD での快適ゲーム性能という位置づけで、RTX3070Ti はフル HD244Hz や WQHD4K でのゲームができるという位置づけになります。もちろんゲームによってできるできないがあるので、全てに当てはまるわけではありませんが。なるほど、フル HD の快適では物足りなくなった人用のグラボね。あれ、そういえばあんたが使ってるグラボって。メーカーは違いますが、RTX3070Ti です。でもあんたフル HD でしかゲームしないじゃん。あ。では続いてスペックを見てみましょう。インターフェースは PCI Express Gen 4となり、×16 では 32GB 秒のデータ転送速度が出ます。コア数は6144ユニッツで、クロックはエクストリームモードで 1875MHz、ゲーミングモードとサイレントモードでは 1860MHz となります。メモリは 8GB GDDR6X で、メモリスピードは 19GBps、メモリバス幅は 256bit、TDP は 310W となっております。推奨電源は 850W となっております。大きさは 335×140×61mm で、重さが 1768g。映像出力は4系統で、ディスプレイポート ×3、HDMI×1 となっております。HDMI で 4K120Hz を出したい場合は HDMI 2.1 のケーブルが必要となります。ということでグラボの紹介はこのぐらいにして、次は性能を見ていこうと思います。で今回はせっかくなので、フル HD、WQHD、4K の3種類と、さらに3つの CPU を使ってそれぞれ比較してみたいと思います。CPU との差でボトルネックが起きるかなども注目していただければと思います。シュララ。それでは今回の検証機のご紹介です。今回ほとんどのパーツをお借りしたので米印のものだけ自前となります。個人的には、CPU 性能の差で、ゲーム性能等が変わるのか気になるところですね。あと、メーカー推奨電源が 850W だったんですが、なぜか届いたものが 650W だったので、多分ギリギリかとは思いますが、今回はこのまま 650W 電源でやってみたいと思います。果たしてどんな結果になるのか、それでは行ってみましょう。シネベンチ R23? それではまずは CPU 性能の差もさらっと見ていきましょう。これはコア約クロックが違うので差が大きく出るかと思います。結果はこちら。かなり細かくなってしまったので、詳しくは説明いたしませんが、あくまでこの結果は参考程度に見ていただければと思います。また詳しく見たい方は一時停止をしてみてください。それではゲーム系行ってみましょう。ファイナルファンタジー14。では FF14 ベンチマークをやっていきます。設定はグラフィック最高設定で、解像度は 4K となっております。さてベンチマークですが、解像度が 4K ということもあり、グラボは使用率 100% になっていますね。
ただ、思いのほか、フレームレートに関してはほとんど差がなさそうですね。しかもほとんど CPU が仕事をしていないので、そのせいもありそうですね。では結果も見てみましょう。結果は i7-12700 が一番スコアが良かったですが、i3 に比べて 0.5% ほどのアップにしかなりませんでした。続けて W9HD も見てみましょう。結果はどれも非常に快適だったんですが、この解像度となるとやはり i7 に分があるようですね。 i3 よりもスコアが2割ほど上がってました。ではフル HD も見てみましょう。こちらもどれも非常に快適だったんですが、やはり CPU によっての差が生まれましたね。まとめた一覧がこちら。並べてみると、フル HD や W9HD でやるなら、やはり i5 以上の CPU があった方が良さそうな結果ですね。逆に 4K になると、CPU でのスコア差がなくなるので、さらに快適さを求めるのであればグラボをさらに。まあでも平均 FPS もどれも90近く出てるので、これに関しては十分そうですね。では次行ってみましょう。ファイナルファンタジー15。はい、それではこちらもまずは 4K から。やはり 4K だとあまり FPS に差がなさそうですね。では今回はまとめて結果を見てみましょう。やはり 4K の結果はそこまで大きな差が出ませんでした。ただ W9HD とフル HD では CPU の差が出ていたので、この解像度たちでより快適に遊ぶためにはそれなりの CPU が必要ですね。では次は実際のゲームでの差も見ていきましょう。エルデンリング。こちらは FPS 上限が60までしか出ないエルデンリングになるんですが、RTX 3070Ti だと 4K でも大体平均 60fps は出てるんですよね。気持ち i3 が低い気もしますが、まあこれだけ出てれば問題はないかなとは思います。4K でこれだけ出ているので W9HD とフル HD は省略します。モンスターハンターライズ。続いてはモンスターハンターライズもやってみました。このゲーム、設定と画質でどのくらい変わるのかいろんな設定をやってみたので結果を見ていきましょう。まずは 4K、最高画質では大体どれも平均 80fps となり、これはベンチマーク同様、4K での差がない感じもしますね。では設定を落としてみましょう。グラフィック設定を中にしてみたところ FPS が先ほどに比べるとかなり上がりましたね。ですが、ここで i3 が一歩遅れてきましたね。しかも i5 と i7 はグラボ使用率がほぼ 100% なのに i3 は遊んでるんですよね。ほんとだ、 100% までいかないわね。では続いて設定を下げてみましょう。続いては最低設定ですね。こちらだと 4K でも 200fps 以上出ています。またここまで下げると CPU 性能の差も出るのか、 i5 と i7 でも 40fps ほど差が出てきました。まあでも 4K で 144Hz のモニターとなるとかなり高額になってしまいますけどね。では続いては解像度も下げてみましょう。続いては W9HD のグラフィック設定コーデやってみました。W9HD のグラフィック設定コーデも i5 と i7 は144以上出ていますが、 i3 は 100fps を超えるのがギリギリみたいですね。同じグラボを使っているのにここまで差が出るのもすごいですね。また先ほどの 4K の中の時同様、 i3 の時はグラボが性能を発揮できてないみたいです。グラフィック設定を中にしてみました。なんか i3 のキャプチャーだけ FPS 表示が小さくなっちゃいましたが、設定は一緒です。この設定だと i7 が FPS が200を超えており、 i5 と i3 が割と似たような数字が出ています。このぐらいの設定だと画質も綺麗に遊べるのかなとも思います。続いてはグラフィック設定低ですね。ここも 4K の時同様、各 CPU ごとに FPS がばらけていますね。ただ 300fps もモンスターハンターに必要かどうかは。最後はフル HD でもやってみました。4K、W9HD の結果を見てしまうと、フル HD は余裕なんじゃないかなと思ってしまいますが、フル HD の高設定でもグラボの使用率が 100% までいかないんですよね。ほんとだ、かなり余力を残しているわね。ただ i7 だけは 90% から 100% 付近に出ることもあるので、ここら辺は CPU の性能に応じて、って感じかもしれませんね。では最後のゲームに行きましょう。Apex Legends。最後は Apex でも比較してみました。最初は 4K、デフォルト設定訓練場での爆破実験です。ここはあまり差が出ませんでしたね。実際に戦場にも行ってみましたが、どの CPU でも大体130前後ぐらいは出ていますね。
マップや位置によって FPS が上下してしまいますが、Apex を 4K で 60fps 以上で遊べるならなかなかいいですよね。続いては WQHD のデフォルト設定。こちらもどの CPU も200近く FPS が出ていますね。爆発時は150ぐらいまでは落ちました。続いて戦場ですね。ここも場所によっての上下はあるものの、どの CPU でも WQHD の 144Hz 以上であれば遊べそうですね。最後はフル HD でもやってみました。Apex はフル HD でもグラボの使用率はかなり高いですね。やはりあんまり差はなさそうです。最後の戦場です。ここも張り付きまではいきませんが、どれでも 200fps 以上出ているため、Apex のデフォルト設定でこれだけ出ていれば競技設定なら 244fps 張り付きまでいけそうです。RTX 3070Ti はやっぱりかなり強いと思いました。しららら。はい、ということで今回は、MSI の GeForce RTX 3070Ti Supreme X8GB のご紹介でした。今回これを使ってみてどうだった？そうですね。まずこのグラボ自体がかっこいい。この Supreme X はシルバー系でデザインもかっこいいんですよね。いや見た目。性能面で言えば、今回いろんな解像度等でやりましたが、WQHD、4K でもかなり快適にゲームができる、そんなところですかね。もちろんやるゲームによって、ということもありますので、この動画が少しでも参考になればなと思います。ということで本日はここまで。RTX 3070Ti Supreme X8GB が気になった方はぜひ概要欄から見てみてください。あと評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。またねー。